そもそもこの足火という言葉なんですけども、これ沖縄の方言で、まあ、遊びだとか、広く捉えるとこの足火自体がもうエンタメということを指していまして、沖縄の、まあ、遊び心を持った会社を作っていこうという名前で、足火カンパニーという名前をつけて会社をスタートさせました。足火カンパニーの目的としては、沖縄生まれの総合エンターテインメント創造企業を目指しておりまして、沖縄の魅力をもう世界に発信していきたいという形で会社運営を続けております。まず足火カンパニー、今年の7月で設立10年になるんですけども、この1月で従業員数で言いますと74名になっております。構成比率を見ていただきますと、まあ、男女ほぼ半々ぐらいの比率なんですが、やはり突筆する事項としまして、沖縄の出身者を中心にこう地方創生をやっていきたいという思いのもと会社を立ち上げてきましたので、現在の従業員構成のうち約85%は沖縄出身の仲間たちで構成をされています。新卒からずっと育ってきた子が60%ぐらいになっておりますので、まあ、全体従業員の85%は沖縄出身の子でありますし、さらに60%ぐらいは、まあ、うちの早抜きで沖縄の魅力をこう沖縄から発信していこうという思いを持って、まあ、一緒に進んでいる会社でございます。我々沖縄の魅力をこう世界に届きたいと10年やってきまして、軸となる事業はゲームの制作事業であるんですが、そのノウハウを生かしながらですね、沖縄の魅力を伝える他の手段を生かしていって、まあ、地方創生の形を一つ作っているというのが足火カンパニーでございます。我々はですね、人を中心にやはり出身者が核となって地方創生していくこそ継続性とより巻き込みが生まれるのかなというふうに考えて、この10年を見ています。よく言っていただけるのが、我々の社員たちがですね、非常に熱意があるだとか、非常に前向きだということをよくいただくんですけども、やはりその一つというのが生まれた町県の、魅力を伝える仕事、強いては生まれた町の県のためになる仕事になっているってことが、きっと我々の社員にも自覚があるのかな、目に見えて結果も見えているので、やはりそういったものの熱意とか思いというものが形になっているのかなと思っておりますので、まあ、今後もし地方での創生を考えている方々だとか、ぜひそういったものも一つの参考に捉えていただければと思っておりますし、我々はまだまだこう沖縄の魅力を発信する手段はたくさんあると思っていますので、たくさんの社員、沖縄出身の社員を抱えていける会社になれることこそが最大の地方創生につながるのかなと思っております。まず移住のメリットですが、海がきれいで自然が豊か、もうこれはもう皆様よくよく承知だと思うんですが、2つ目、私もそうなんですけども、実は花粉が少ないというか、スギ花粉はほとんど存在してないのかなと思いますので、だいぶ体はこう楽になるのかなと思っています。で、年間の平均気温も22.4度と非常に安定しています。実は夏場になりますと、現状ですと関東、関西だった方が温度が高かったりしますので、もしかすると夏はむしろ過ごしやすくてですね、冬になっても15度以下になることはほとんどありませんので、まあ、平均的な温度として非常に過ごしやすい気候かなというところと、主要都市だったりだとか、アジアへのアクセスが便利なところ、出生率が全国ナンバーワンなので、私としては子育てに適した環境も整っているのかなというふうに考えているメリットがあるのかなというふうに思います。逆にですね、デメリットどうなんでしょうかというところですが、ここもすみません、あくまでも私の見解とご承知おきいただきたいんですけども、家賃や物価が上がる一方で、まあ、賃金が安いと感じるところだったり、まあ、交通渋滞が激しかったり、輸送費の関係で送料が高く感じたり、あとはここが大きいかなと思うんですが、関東、関西から見た条件の要求人がやはり少なかったり、温度が高い分、湿度も高いのかなというのが、まあ、デメリットとして上がるのかなというふうに思います。ただですね、このデメリット、メリットを考えてみたときにですね、例えばリモートワークされている方も多いと思いますので、まあ、移住をされて、関東、関西の仕事を沖縄でやるっていうふうに考えたときには、こういった問題もかなり改善されるのか。人材についてなんですけども、やはり沖縄県、どうしても観光が強い県でもありますので、沖縄県に多い求人だったり、多い人材っていうと、やはり観光サービスをやられた方、まあ、建築、製造をやられた方、あとはまあ農業だったり、漁業だったりという方ですね、経験値をやはり一定数積んでいる、まあ、プログラマー、システム、エンジニアの方々、そしてまあデザイナーの方で、プランナー的な、エンタメ的なプロジェクトを進めた経験がある方っていうのは、沖縄県内にはやはりなかなか出会う機会って少ないなと思っていますので、非常にニーズがある部分かなというふうに感じておりますので、移住をされて、もちろん、
県外、関東、関西のお仕事をされるというのも一つでありますが、まあ、アシビカンパニーを含むですね、移住をされて、沖縄県内の企業と仕事をしていっていただける、まあ、クリエイターの皆様は、沖縄のこう魅力をさらに上げていく上では、私は大変ウェルカムな状態になっていますし、非常にニーズも多いのかなと思っています。これもあくまでも私の見解になりますが、10年見てくる中で、沖縄県というのの未来展望というのは、私はやはり非常に明るいのかなというふうに思っています。コロナの前の沖縄の観光というのは非常に観光業が強いですし、コロナも起こる中で、やはりその中でのこう会社の方々のこう工夫がより早まったことで、現在の沖縄については、過去の沖縄以上にですね、より良い観光への環境づくりだったりだとか、アシビカンパニーが特に進めています沖縄の魅力、伝統だったり文化も含めた魅力をこう発信していこうという機会もより増えてきていますので、来年には沖縄の北部の方で大きなエンタメ施設も出来上がってきますので、沖縄の未来展望はさらに私は明るいのかなというふうに考えています。ただ、人材と目で見たときには、やはり枯渇していますし、特にこのエンタメだったりだとか、沖縄にご興味がある方は、ぜひ一歩踏み出していただけると大変嬉しいかなというふうに感じております。そういった方々と新たなこう沖縄の魅力をアシビカンパニーも共になって、この先作れる機会ができることを私自身大変楽しみにしておりますので、今日の最後の言葉と変えさせていただければと思います。